今日はプロンプト入力に関する全てが詰まった拡張機能、プロンプトオールインワンがアップデートでさらに神拡張機能になっているので、再度取り上げたいと思いますよ。なんか UI 変わったなとか、なんかいろいろなタグがあるぞとか思ってたのですが、激無視してましたよ。初期から比べてとても便利になったと思いますので、このような内容で順番に紹介していきますね。またプロンプトオールインワンには細かい仕様もたくさんあるので、興味のある方は作者ページで確認してくださいね。追加された目玉機能自体が展開しないと出てこないので、もしかすると気づいていない方もいるのではないかなと思います。まさにスタイリッシュに全振りな作者さんに感謝です。アップデートしていない方は最速でアップデートしておくと幸せになれますよ。それから導入方法はこちらの動画を参考にしてくださいね。アップデートのやり方などは概要欄に載せておきますね。では最初に今回の紙追加機能、ワンクリックキーワードアディションを一緒に見ていきましょうね。これは登録されたリストからプロンプトをワンクリックで入力することができる機能となります。どこにあるか説明しますね。まずはじめにプロンプトオールインワンを導入すると、プロンプトの入力ボックス周りの UI がこのようになっているかと思います。プロンプトを入力した状態でここの矢印アイコンをクリックすると、入力したプロンプトが区切りごとにタグ付けされた状態で入力ボックスの下部に表示されます。多分デフォルトで非表示に変更になりましたかね。この表示が邪魔な時は矢印アイコンで格納できます。で、この部分を表示させた状態にすると、右端に三角アイコンが出現します。これをクリックすると、うわー、バチクソたくさんのタグが出現しましたよ。これらのタグをクリックするとタグに紐づいたプロンプトが入力されますよ。では分類ごとに軽く説明しますね。お気に入りリストはお気に入りに登録したプロンプトが表示されます。これが見やすくてバチクソ便利です。次になんとエクストラネットワークスがあります。実際サムネで表示されるので探しやすくてバチクソ神です。しかも知りたいページへのアクセス、トリガーワードのワンクリック入力にも対応しているみたいですよ。では続いて描画に関する生成プロンプトの分類に行きましょう。各カテゴリーは階層化されていて、かなりの数のプロンプトが登録されているので順番に見ていきましょうね。バチクソボリュームがあるのでガンジーも全力で走り出すレベルで早くカスタマイズ方法を見たい方はチャプターを飛ばしてくださいね。まずは人物をクリックすると直下にキャラクターがあります。身分は職業的な感じですかね。二次元キャラクターはそのままキャラ名だったり種族とかですね。続いて年齢、肌の状態、体型、顔の形、髪の毛は髪色や髪型とかですね。アホ毛もあるよ。顔にはほくろやひげ、メイク、口紅、リップグロスなどがあります。なぜかふんどしがあるのだよ。次に耳にはいろいろな耳に関するプロンプトや角があります。眉毛、目、瞳孔、十字型の瞳孔とかありますね。反映されるんですかね。鼻に関するもの、口に関するもの、歯、舌、爪に関するもの、肩や胸部に関するもの、脇の下のシワとかバチクソニッチなものもあります。腰、腹部、翼に関するものに分類されているようです。なあほどなあほど。次に衣類や装飾品のカテゴリーを見てみましょう。清掃に関するもの、ここにナースやチャイナドレス、着物やセーラー服とか入ってますよ。スタイル、こちらにはゴシックやサンタ、アニマルコス系があります。カジュアルウェアに関するもの、スポーツウェアに関するもの、水着に関するもの、ここは低レベルに細分化されていますよ。制服に関するもの、どこどこの制服みたいな感じで登録されているようです。上着に関するもの、コートに分類されるもの、その他にはハーネスや前で結ぶトップ、濡れた服を絞るとかレオタードの下に着る服などがあります。生きている服って何でしょうね。腰に関するものにはガードルやコルセットがありますね。鎧に関するもの、スカートに関するものとスカートとのインタラクション、インタラクションにはスカートやドレスの裾を引っ張るとかが入っています。パンツに関するものとパンツとのインタラクション、こっちは破れたオパパンやまくり上げるんルンルンとかですね。
見なんで濁しましたよ。靴下に関するものと靴下とのインタラクション、その他には包帯系のプロンプトとかが入っているようです。素材、装飾、パターンに関するもの、ここのパターンには面白いものがたくさんありますよ。靴、ブーツ、靴底に関するもの、靴底にもこだわりたい方は使ってみてくださいね。襟元に関するものには首輪やネックレスなどのアクセサリーも含まれています。スカーフに関するもの、メガネに関するもの、マスクに関するもの、馬のマスクとか面白いものもありますよ。腕、手袋に関するもの、タトゥーや野球のミットなども揃っています。耳飾り、頭飾りには変わったものがたくさん入っているようですね。エヴァの神経接続器とか額同士が触れるとか、骸骨と十字骨とか頭にメガネとかいろいろありますよ。帽子、髪飾りに関するもの、小装飾品、首飾りには絆創膏や太ももホルスターなどがあります。ガチクソたくさん入っていますね。どんどん行きましょう。次は表情動作カテゴリーです。ここの分類名は日本語変換がちょっとおかしいですが、左から笑いに関するもの、悲しみ、がっかり、軽蔑、怒り、その他の表情となっているのだと思います。その隣の分類が基本動作となっていて、立つ、歩く、うつ伏せ、あくびをするなど様々な基本動作が収録されています。その流れで手の動作、何かを持っている、手の位置、掴む動作に関するもの、足の動作、なんとか開脚やハイキック、特定の足がフレーム外などがあります。最後のその他の動作では、食べ物を共有するとか耳かきとか壁ドンとか入ってますよ。では次に画面カテゴリーを見てみましょう。画質に関するもの、ここはちょっと少ないですね。芸術スタイルと芸術の種類では水彩画やモノクロ、ガラスモザイク、水墨画などが揃っています。芸術派、アーティストのスタイルではアスキーアートや古典主義などがありますね。照明に関するもの、リアルに関するもの、スケッチに関するもの、ペンに関するもの、色に関するもの、ここはたくさんの色に関するプロンプトが入っているので便利ですね。背景に関するものではよく使うであろう、シンプルバックグラウンドやぼかしなどが入っています。次は環境のカテゴリーを見てみましょうね。左から季節、天気に関するもの、自然に関するもの、水に関するもの、空に関するもの、雲に関するもの、雰囲気に関するものがあります。雰囲気の中にハロウィンやクリスマス、ゴールデンアワーなどが入っていますよ。次はシーンのカテゴリーです。屋外にはコンビニやカジノ、ダンジョンやコンサートなどたくさんのシーンが入っています。都市に関するもの、屋内に関するもの、お宅の部屋というのもあります。床、家具、寝具、浴室に関するもので構成されています。次はアイテムのカテゴリーです。学習用具には鉛筆やノートが入っていますね。デジタル機器にはスイッチやスマホ、食器にはタンブラーやビールジョッキ、なぜかろうそくもあります。楽器にはギターやピアノ、その他のアイテム内には若さやセンス、うちはトランプや耳かきなどのアイテムが収録されています。武器に関するもの、食べ物に関するもの、天ぷらとかたい焼きなんていうのもあります。動物に関するもの、ひよことペンギンがありました。テディベアとかスライム、中国の竜もありますよ。植物に関するもの、ジャックオーランタン、あとネギって。次のカテゴリーはレンズですね。この中にアングル系のプロンプトがあるようです。直下のレンズ内には全身や上半身がありますよ。クローズアップ内にはちょっと見せられないものがあります。基本的にはどこどこに焦点を当てるというものが入っているようです。他の構図に関するもの、カメラの角度に関するもの、この中にはおなじみの上からとか下からとか、あと魚眼レンズがあります。効果に関するものにはレンズフレアや被写界深度、モーションブラーなどがありますね。主人公の動作の中には被写体の目線や向きに関するプロンプトが入っているようです。漢服というカテゴリーには漢民族の民族衣装が収録されているようです。このような衣装のことですね。最後にネガティブプロンプトに関するカテゴリーを見てみましょう。画像に関するネガティブプロンプト、人物に関するネガティブプロンプト、
エンベディングスに関するものが入っているようです。いやいや、ボリュームがありますね。ちなみに各カテゴリー内で色分けされているのですが、ここのタグの色のアイコンで色をカスタマイズできます。デフォルトに戻したいときはリセットアイコンで戻ります。また色をつけたくないときはクリアアイコンで色なしにできますよ。使わないときは右の三角アイコンで収納しておけます。またこのワンクリックキーワードアディションのみしか使わないよって場合は、ここのチェックを外すとデフォルトの入力ボックスを非表示にしたりできます。いつの間にかバチクソスタイリッシュになっていましたね。それからローラなどを記述した場合、そのローラのタグにカーソルを合わせると対応するローラのサムネイルやトリガーワード情報が表示されます。地味に便利ですよ。バージョン 1.6 からスタイルスの使い勝手が悪いので、一応お気に入りリストへの追加方法などを説明しておきますね。履歴アイコンをクリックすると、現在までに記述したプロンプトの履歴が表示されます。おそらく100個前まで遡れますよ。テキストから画像というのが、テキスト2イメージのプロンプトとネガティブプロンプトの履歴です。同様に画像から画像はイメージ2イメージの履歴となります。注意点として、プロンプトの保存はプロンプト、ネガティブプロンプト、それぞれ別々に保存管理されるので注意してくださいね。では保存したい履歴上にカーソルを合わせてください。すると全文が表示されます。そのまま名前のフォームをクリックして、分かりやすい名前を記入します。入力し終わったらエンターをすぐ押してください。エンターを押す前にカーソルを外すと入力した名前が消えちゃうみたいです。そうしたらすぐ右にあるお気に入りに追加という星マークアイコンをクリックすれば、お気に入りリストに保存されます。またこの履歴から使いたいものがあるときは、一番右の使用するアイコンをクリックすると入力ボックスへその履歴が入ります。ではお気に入りリストに保存したプロンプトを呼び出す方法も合わせて説明しますね。ここのお気に入りリストという星アイコンをクリックします。先ほどの履歴画面とほとんど一緒ですね。使用したいリストを探して、右の使用するアイコンをクリックすれば入力ボックスに記述されます。またお気に入りリストから削除したい場合は、赤い星アイコンをクリックするとリストから削除されます。プロンプトの保存管理がしやすく、この前使ったあのプロンプトなんだっけという場合も履歴から追えるので、ぜひ活用してみてくださいね。では先ほどのデフォルトで入っていたタグをカスタマイズしてみましょう。カテゴリー名の変更や分類ごとのタグの追加や削除など、自分でカスタマイズできますよ。YAML ファイルの編集の詳しいやり方はこちらの動画で紹介しているのですが、プロンプトオールインワンでの記述方法は少し違うので注意してください。具体的にはクリック時に入力されるプロンプトを先に記述、コロン、半角スペース、Web UI にボタンとして表示される日本語訳の記述となるようです。とりあえず、ファイルを開いたら記述されているものを真似して書けば OK です。でも、必ずファイルを編集する前にバックアップを取って、いつでも元に戻せるようにしておいてくださいね。記述間違いがあるとエラーで起動しなくなったりします。まあ、このタグからワンクリック入力という機能自体は、拡張機能 Easy プロンプトセレクターと同じですからね。なので YAML ファイルの編集方法も基本的には同じですが、どう取り扱うかはアプリ側に依存するようなので、 Easy プロンプトセレクターとは記述順が逆になるようです。それから YAML ファイルのコメントにも記載されていますが、編集される場合はビジュアルスタジオコードを使用して編集してくださいね。また編集後に YAML リントというサイトで構文チェックができるので、間違いがないかチェックしてみてくださいね。構文が間違っていると機能しませんし、 Web UI が立ち上がらなくなったりします。概要欄にリンクを貼っておきますよ。意外と間違いやすいから注意するんだよ。ではファイルの場所を見ていきましょう。 Web UI インストールフォルダ内にあるエクステンションズを開きます。この中に拡張機能が入っているので、 SD Web UI プロンプトオールインワンというフォルダを開いてください。その中にグループタグスというフォルダがあるので開きます。 JAJPYAML というファイルがあるので、この YAML ファイルを編集していきます。必ずファイルをコピーしてバックアップしておいてくださいね。このファイルを開くと上部に編集時の注意事項が書いてあるので読んでくださいね。
ここの人物というのが一時分類名となっているようです。編集するとここの表記が変わります。その次にキャラクターという二次分類名が記述されています。ここを編集するとこの表記が変わります。タグズ直下にプロンプトと日本語表記のリストが並んでいるので、ここに追加したり編集したりすればタグを増やしたりできますね。では例として人物を人間に、キャラクターを人物に変更して、どこでもいいのですが、最後の女装というタグの下を開業して、このようなプロンプトを記述します。アグロウィンナップファンの部門カルチャーウィザビッグキッズハート、直後に半角でコロンを入れて、直後に半角でスペースを入れます。直後にボタン名として、おっきなお友達と記述してみましょう。これでおっきなお友達が生成できたら面白いですね。記述できましたら YAML を保存します。次に WebUI をリロードしてください。するとオールインワンのタグを表示させてみると、先ほど変更した記述が反映されていますね。このように自分で好きなように編集しておくとバチクソ使い勝手が良くなるので、ぜひチャレンジしてみてくださいね。ファイルに文字を打つだけなのでバチクソ簡単ですよ。個人的なおすすめはワイルドカードのカテゴリーを作っておくと何かと便利ですよ。あとはよく使うローラとかいいかもですね。今日はプロンプトオールインワンの追加機能、ワンクリックキーワードアディションの内容とカスタマイズ方法についての解説でした。役に立ったら高評価、チャンネル登録もお願いいたします。前も紹介したかもだけど、ここに日本語で入力すると勝手に英語に変換して記述してくれますよ。まさにオールインワン、イージープロンプトセレクターの出番がなくなってきそうなのだ。